日は釣れそうな気がする。平場行きまーす。60g ヒットマンルマンの平場で反応はいいもんな。足も
か仕掛けで、はい、叩いております。定期的に叩くってことがタイやと思うんですけど、この何色に売ってるんだろう。あんまりね、あれする方がいいから。
よい60ぐらい、ギリギリ目白入れました。したいと思います。神経締め、まずは目の上
これね、今、家帰ってからね、結構音楽と大変なんですよね。